移行作業、年度処理を開始する手順と、生徒管理データを編集の項目について説明します。まず、移行作業、年度処理を開始します。クラスパッド .net にログインしましたら、左側に青いメニューバーが出てきます。その下の方にある年度処理を選択します。すると、このような画面になりますので、卒業学年が正しいかを確認し、移行作業を開始します。卒業学年が間違っている場合は、こちらの変更ボタンから変更することができます。移行作業を開始します。年度処理についての注意事項を確認し、年度処理を開始するを選択します。そうしますと、このような画面になります。年度処理は、こちらにあります生徒管理データを編集、クラス管理データを編集、授業管理データを編集の順に作業していきます。この動画では、まず生徒管理データを編集について説明します。生徒管理データの編集では、まず新入生、転入生のアカウント登録の仕方を説明します。新1年生だけではなく、転入生も同じ作業になります。ここでは、新入生、転入生の一括登録の説明をいたします。インポートを選択し、新規登録、ひな型をダウンロードを選択して、ひな型のダウンロードを行います。ひな型ファイルをダウンロードしましたら、ダウンロードした Excel に新入生の個人 ID、メールアドレス、氏名、ふりがな、学年、クラスは飛ばして学籍番号を入力します。ここではクラスは登録しませんのでご注意ください。3月31日にアップデートされて、学籍番号の登録も可能になりました。続いて、今編集したひな型ファイルをインポートします。左上のインポートから新規登録、そして編集済みデータをアップロードを選択します。こちらのポップアップが出てまいりますので、新規登録用ファイルを選択を押し、今編集したひな型を選択します。そしてインポートボタンを押します。このような確認画面が出てきますので、確認し、インポートするを押します。下記データを更新しましたと出ますので、閉じるボタンで完了です。アカウント情報にライセンスを割り当てる手順を説明します。今回は先生の画面で説明しますが、先生も生徒も同じです。まず先生を選択し、ライセンスを割り当てる先生を選びます。必要な先生、生徒を選択し、上にある一括処理からライセンス設定を選択します。割り当てるライセンスを選び、設定するを押します。ライセンスが設定されましたと出ますので、これで完了です。留年、飛び級等の在校生の学年データを編集する手順を説明します。在校生は年度処理を開始すると、一時的に全員1学年進級扱いになります。このため、留年、飛び級等に該当する生徒がいる場合、個別に学年または状態を変更する必要があります。まず、在校生を留年させるやり方をご説明します。生徒を選択し、該当する生徒を選択します。上にあります一括処理を選択し、学年変更を選択します。現在2年生の2人を1学年に戻します。学年を1に変更し、変更するを押して完了です。続いて、卒業生を留年させたい時の手順を説明します。卒業生は状態が卒業になっています。留年させたい生徒を選択し、一括処理、
状態変更を選択します。状態を卒業から有効に変え変更するを選択します。卒業生をの状態を有効に変更すると、最終学年である3学年に変更されます。以上で生徒管理データを編集のご説明を終了します。